今日26日のドームでの公演でいよいよこのツアーのフィナーレを迎えるマイケル・ジャクソンなんですが、先日コンサート4回目の17日に養護施設の小学生から高校生までの子どもたち55人を招待しました。この話を当日の2日前に聞いた子どもたち、まあ、この日は大喜びの表情でした。じゃマイケル・ジャクソンのコンサートに行く子がいると思うんですけど、行く人はい。マイケル知ってた？みんなところでディズニーランドでね、キャプテン EO に出る人。Thank you. マイケルにね、今日は招いていただいたから、じゃあみんなにマイケルみたいになりたいと思います。マイケルみたいになりたい。じゃあ歌って踊って。いやだ練習する。練習する。イエーイ。まあ、この日は養護施設の55人の代表者3名がですね、本番前にマイケルと楽屋で会ったわけなんですね。でその時には色紙をプレゼントされ、子どもたちから花束をマイケルにということだったんです。非常に緊張してましたね、子どもたちが。はい、子どもたちも。そうでしょう、世界のマイケル・ジャクソンと会って握手をするっていうことはですね、大変ですよ。3分の対面だったんですけれどもね。で、まあ、この中でね、一人だけ男の子がマイケルに手紙を渡